ヤンボくんだってトンボリさんだろ。この前ヤンボだったんだけども、ヤンボ今ヤンボくんはね、札幌にいるんですよ。札幌である店を任せてて、ライブハウスを今度行ったんですけどね、この前東京でやったライブ、ヤンボのライブ行ったら、ゲストがチューリップの宮城と、あとオフコース松尾が来ててね、松尾くんと一曲先輩で宮城、ベース宮城とヤンボが、どこかのね、石川区の能代高校、能代高校の先輩後輩で、チューリップとオフコースとトポチェンだもんな。まあチューリップもオフコースもメンバー後が入ったとはいえ、で土足会なんて、土足会やったんて、メンバーでチューリップ、宮城って、あんま知らない、オフコース松尾、知らない、トモちゃん、あんま知らないって言うんですよ。マージャン仲間だったんですね。そう、僕細田君と天野茂と四番と僕で、いつも4人、本当に4人でいつもね、中国のびっくりしましたね。天野もいないしな、村下もいないしな。でも4号ね、吹き音の細田さんと、天野君とね、うん、3人でっていう感じで MC してて、うん、坂本さんの名前が出ないんだよ、ないとな。あんなやろうだな。いいんだそれは別に。今度ここでね、4号も秋にされるんですけど、話してからね。話してから。本当。まあ頑張ってください。じゃあここでやりますけど、花火しまし、初めて今日見ました。トンボちゃんの花火っていう曲です。じゃあ行きます。はい、の浴衣が夜風に小さく揺れて、いつもとは違う君に見えたよ。白い素足に思わず目をそらすほど、子供たちがはしゃぐ中で、知らんふりしていたのかい、好きと言ってしまった、恥ずかしくなるような眺めてる。